ですよ、ラッチャ。やばいね、そのテント。怖い怖い。怖い。ちょっと風が強いからな、今日。これでいいんじゃない？それでいいかもね。だ。じゃあ。ほら。ああ、いいね。いいじゃん。自撮り棒がいい感じだ。本当だ。なんかほんまに自撮り棒みたいになってる。感じやね。疲れたら停止とかできるんだろう。ああ、そう。戸田川来るときはあれだね。車が来たよ。きつ。あれが桜？本当だ。早めに咲いてる桜。桜ですよ、ラッチャ。おいで。水がない。わかる？わかるんか、その自分のところ。わかるな。かわいいかわいい。俺もう一回行くわ。振り込みたいか。
袖バットミントンできる。できるな。